頭砕いてから俺握りで持って行ったんやんか、はいはいはい、で砕いてそのまま2日間煮込んだらしい。2日間、あんな甘いのないぐらい美味しかったです。俺初めてスープでこんな美味しいったの初めてやってるぐらい美味しかった。今度やってみますわ。頭、いやあれはもったいないよ、使わんと。頭も使えるのかあれ。じゃあ頭捨てたやろ。捨てちゃった。ほらもったいなかった、ね、頭食わな。真剣に見せるように動くのって最高やん。なんでですかね。え、なんで動くの。なんでやろうね。まだ筋肉だけ動いてるよね。味見をしてもらうんですけど、渋材の油入れて、はい、どうぞ、まずこっちで食べてみて、一人ずつ、はい、あんまつけんほうがいい。 あんまつけんほうがいい。そんなほうがいい。うーん、つけた味わからんないです、全然。すごい。それで1週間あ、1週間、1週間じゃないわ、9日です。すごいな。ちょこっとね、ちょこっとね回せて、はい、出し、出し、出し、もう、もう、もう、今、パルト、もう、とにかく食べても、その遠慮せんでいいからね。ロボット、ロボット、もう、この子、職人さんやから、いっぱい食べてるから、わざわざ兵庫県から来てるから、そうだ、そうだ、うちのお客さん、油がすごい。ってみんな誤解してんねん。サメって、サメちゃう言うてんねん。サメじゃない。だから今うちの海鮮丼でこれが美味しいって。で次こっちつけて食べてみる。この醤油マグロの醤油も違う。本当はこれ油の優さにした方がいいねんけど、油の優さに油をつけた方がいいねんけど、カワハギの肝みたいな、そんな感じで一緒に油で煎る。ちょっと風味変わるでしょ、風味が。だから天然の魚の油って面白いから、こうやっていろいろした方が熟成的には 今ぐらいが一番いい、美味しい。だからその魚を、だからその魚やからこのミストじゃなくて、そのクオリティやからこのミストっていうので、なんか何でもかんでも熟成じゃない、うん、美味しい時期の美味しい魚を食べないかんから、うん、このだから魚、今の魚やったら例えばこの、あの手ぶたいと笛だいやったら、一番いいのやったらやっぱ10日以上は寝かせるし、最低でもどれでもみんな 7日は寝かせる、僕はね、はい、うん、だから別にその日使ってもいいの。ただその日使ったら本当の美味しさっていうのが分かってないからだよね。その日5日後くらいに食べたらやっとこの子美味しくなってくる。だけど本当に美味しさを分からずに食べられてたんや、今まで。うん、チョウダメなんか特にそうやわ、うん、美味しいって聞いたことないやろ、チョウダメ。逆に言うたらチョウダメって美味しくないイメージがものすごく強かったんや。肉をどうしようかみたいな話。そうやろ。だから今から本当にダメなんか。でもこれやるのも普通に寝かしただけで無理やから、
ちゃんと生きてるやつをあえてあのナイフで締めて、さっきのナイフあったやんか、あれで締めて血抜いて、で寝かせ込んでやってやった、うん、だから普通にそのまま寝かしてるだけじゃ臭くて食べられない、血が臭いから。血と水ってあの関わりがものすごく深くて、結局養殖場でも綺麗な養殖場で育ってる魚っていうのは水が綺麗から泥の匂いがせえへんのよ。でもこの子とか泥で育てたりしたらちょっとやっぱり泥臭いって言われる。でもあの小林とかミネラルウォーターはああいうところで育ってるやつとか山の水で育ってるやつっていうのは水が綺麗から元々の臭みがない。だから血を抜いてある程度は臭みが取れるけど、ないほぼないやつってさらに美味しくなると思うんですか。だから水のきれいなところの魚っていうのはそういう利点がある、うん、もちろん食べ物にもよるよ。この食べ物にもよるし、でも泥吐かすとか言うわ、鯉とか決まりとか、泥吐かすっていうのも結局は泥吐いてるんじゃなくて水をきれいな水に入れ替えて血液をこう循環させてきれいにさせてるって考えた方がいいはず。だって僕うなぎ釣ってきて泥を吐いたやつって見たことないから、そこは泥じゃない、うん、結局泥じゃなくてそれやんか。だから本当魚って血だけ抜けば美味しくなる。これ普通の泥っていうか環境で育てたやつなんですか。これとかは日南じゃなくて北郷の山の上、うん、で、あとはあの四季とか小林とかのやつは本当美味しい。あ、美味しい。しかも長い石炭が長いじゃないですか。そうやって、で これでメスは重宝されるけど、オスの場合はある一定の期間まで育てんと、この子でも育てんと判別ができへんらしい。で、オスって分かったら別に見られて売れへんかってんって、ずっと。でも殺すわけにいかんじゃ育てるわけよ。餌代使われるから、そこで俺目つけたんやけど、なら結局それがね、寝かしたらこんだけ美味しくなったって。今あの全然見られてないけど、多分この先ちょうだめバーンって俺来ると思う。間違いだ。うん。このクオリティだ。絶対ポンって来ると思う。オスで例えば臭みがメスに比べてあるとそれはない。まあない。うん、全然ない。メスの場合は取れへんのよ。メスがメスを持ってくるときはキャビア取った後、だからちゃんとした手抜きができへんのよ、メスは。なるほど、うん、だからメスはもう条件としては綺麗な水で触ったやつだけ。背骨の中のこういう背骨の中の血は取れるんよ、けど圧迫させてからの血は皮目の血とか取られへんから、やったらもう綺麗なそのね、ミネラルウォーターで触ったやつやったら臭くないからそれは使うけど、あのちょっとあの田んぼとかを掘り起こしてとか行って行けるところのやつとかあるんやけど、あのそういうところは使われへんから。使われへんことないよ、やっぱその臭いって言われたんやは、うん、全然効率的には問題ないんやけど、やっぱその僕はあんまり感じないけど臭い人はやっぱ臭いって言うんだよね。でも、すごい印象変わりました、うん、でも正直言って魚自体は汚い水の方がいい、栄養が高いから。だからどっちかなんだから、いい魚を育てようと思ったら汚い水の方がいい栄養分が高いから。だからあのミンケとかカルデラ湖やらより綺麗でしょ、うん、あれって栄養のない水なんです、うん、プランクトンが少なくて、うん、その辺のドブのって汚いのはあれ栄養豊富なんですよ、実は。だから魚の状態はいいんやけど、だからどっちを取るかな。だからね、難しいとこなんです。いい魚で育てると思ったら汚いところの方がいいかもわからん。汚いとは言い方悪いよ、その見た目濁ってる水、決して汚くはないから養殖場の水は、うん、必ず綺麗な水なんやけど、どうしてもやっぱね湧き水とは違うから、うん、で湧き水って1年間安定してるんよ。15度やったら15度で湧き水出てるから、冬は暖かくて夏は涼しい。
そういうところで育ってるっていうのも多分ちょうどねあると思う。宮崎なんかめっちゃいい感じで育ってるから、これ本当どんどん紹介せんともったいない。うん。県の職員さん。はい。県の職員さんの前から言ってる。いや本当に。お連れしてこう講演していただきたいぐらいです。でも本当そうやろ。うん。どっちかって今もうキャビアが良かったけどメインになったんですね。だからこのキャビアを持ったチョウダメを血抜きしたら、いや、やっぱね、食べ比べたら分かるけど魚臭い。ここカットしとかないからね、魚臭いで、あれ塩分 5% で作ったやつ、これを 2.5 から3で作ったらクリーミー、旨味だけ残ってる。で、塩辛さかな。そう。だから、もちろん製品としてはいいねんけど、俺はもっと美味しいの作る。キャビア。うん、だから、まあ正直、あるところは、あ、キャビアじゃない。チョウダメのメスの卵持ってると、それを血抜いて送るんやけど、はい、あるところに、うん、絶賛してるんです。こんなうまいキャビア食べたことない。石井口さんが食べてるのもあるんやけど、あれは岐阜から引っ張ってきてるのは全く違う。新宿さんとかでこれ出したらですよ、うん、もし出すようになったらすごい一気にこう広がりそうですよね。ユーシーさんとこで出してる、焼き用で、焼き物で、あれユーシーさん、さっきのあれを焼いてくれるんやけど、びっくりすんで、マジで。え、こんなにちょうだめって美味しいのって思う、焼き物が。残念ながら香港には送れないね、あのワシントン条約が送られたの。そう、だから名前を書いて送ってやろうかなと。わからんわ、みんなきやったらね。わかんないですね、うん、でも出されへんよね、向こうでね、ちょうだめとは。申請すれば出せるの、わかんない。その辺は聞いてあげてよ、したらうち出してあげるから、宮崎産ちょうだめ。だって廃棄されるんよ、オス。あ、うん、それやったらちゃんと美味しく食べてやったらかもしれない。いやー、もう衝撃やったら、ね、美味しいやろ。日本人で一時で残すけど、こうやってね、臭みなしでしょ。これをお寿司で酢飯と合うんです。だからうち今焼き海鮮丼してるやんか、めちゃくちゃ合うんです。だから海鮮丼の中で何が入ってるかあんまりみんな聞く人にはチョウダメですって言うんですけど、聞かへん人はあの白い魚美味しかったねって。トロでしょ、しかも安いチョウダメ、人気がないから。でもこれコンコン上がってくると思う。適当ですね、アブロでしょ。あんまりチョウダメにいいイメージ持ってないもんね。いや、そんなもんないですよ。じゃあ今度からいっぱい送るから。もう全然もう今日のね、今ね3キロぐらいのこのぐらいのが来てるんやわ。かわいいのが、ちっちゃめのちっちゃめのやつ、うん、で一番初めのやつが結構あったんで、でかかったもんな。そう、あれであったの初めてやし、うんうん、ちょっと持て余し気味やったんですけど、はいはいはい、でもね、冷凍していったら普通にちょっとなんか、そう、初めになんとかこう生のやつだけで調理しようと思ったけど、ちょっと量多いし、ああで、そこからこういろいろちょっとやってみてスモークにしてみたりとか、はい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 、で、最終的にあの西京焼きにしてみたら、はいはいはい、でも美味しいよ、めちゃくちゃ美味しい。だから本当ね、これは白チョウダメっていうチョウダメで、これはシベリアチョウダメっていう種類が違うんやけど、はいはいはい、どっちかというとこっちは上品なんやわ。こっちが今食べてるこっちこってり型で、こっちはもうちょっとあっさりしてて、うまみがある。やっぱこっちの方が高くて、チョウダメのキャビアの質もこっちの方がいい。あ、そんな感じ。お魚いるときは、7ファーム。だから、まあ、ロスはせんとも、魚に対して。
排気が多分少なくなる。前まで急いで使わないかんかったけど、それはない。うん、で、この状態で出してあげるから。あ、おじさん、ごめん、もういいですよ。この状態で出荷してあげるから。大丈夫です。だから、ある程度荷物梱包するともったいないから、これ今から真空にして、本当は一回冷やし込んだ方がいいですよ。ちょっと女の見てあげてよ、どんなのか。キュウキュウ吸ってあげて。これ、カンパチ。Thank you.